今日はね、勝浦市のおきつ、松葉屋飯店さんに行きたいと思います。はい、こっちですね。ちょっと駐車場からね、少しだけ歩きます。今日は、亀田病院だったんですけど、歯医者なんですね。歯医者だけでもちょっと私の場合ね、持病があるんで、歯医者だけのために来ました。はい、はい、松葉屋飯店さんですね。それじゃ行ってみます。Thank you.